2部副総科の村田美奈と申します。2部副総科では基本的に3年かけて、洋服の作り方だったり歴史とか、あと生地の種類だったりいろんなことを学んでいます。通常の学科との違いはやっぱり夜間しか学べないっていうのと、時間がやっぱり限られてる授業時間なので、やっぱり学べる部分は少なかったりするのかなっていう感じではあるんですけど、基礎から丁寧に先生が教えていただいてます。結構基本的に年齢層が高い20代後半とか30代の方もいらっしゃいますし、若い方もいらっしゃるんですけど、自分で生活をしつつ学校に通ってるっていう方がやっぱり多くて、でデザイナーを目指していたりパタンナーだったり、結構幅広い職種を目指している方がいっぱい通ってます。授業が夜にあるので昼にアルバイトができて、でそれってやっぱ中間部とまた違うんですけど、昼にバイトができるので、アパレルの販売だけじゃなくて裏方、生産管理とかパタンナーデザイナーのアシスタントとしてアルバイトで働いて、そのまま卒業後就職できたりするっていう方もいらっしゃいます。服装造形という授業が3年間通してあって、そこでは服をパターンから先生の授業で学んで、縫い方だったり完成までを実際で自分の手で縫って完成させるっていう授業があって、シャツ、スカート、ジャケットとコートまで一通り学ぶことができる授業です。であとは西洋服装史だったり素材論、デザイン画の授業とかもあって、幅広く講義があります。大学卒業して入られた方だったり、一回社会人やってから学校に入られた方っていうのが結構私の周りにいっぱいいて、皆さん落ち着いた方がたくさんいらっしゃいます。昼間がフリーであるっていうこと、昼間のうちにそのアパレル業界でバイトされたり、東京で一人暮らしして自分のお金で学費も生活費も賄っていかなきゃいけない人は、昼間正社員で働いて夜ここの学校来て2部副総科に通って授業を受けて、結構ハードな生活になるんですけど、そういう方がいらっしゃるので、昼間がフリーであるっていうことが2部副総科の一番の特徴だと言えます。なんか実際にものづくりの現場でアルバイトとして働きながら学ぶことができると思ったので、2部副総科を選びました。好きな授業はそうですね、服装造形っていう洋服を作る授業が一番好きです。3年生になってコートを作ったんですけど、それが一番記憶に残ってます。課題に追いついていくっていうことに学生生活で力を入れました。中間部に比べれば全然多分多くはないんですけど、課題を家でやらないと学校ではやる時間がないので、家でやって学校持ってってっていう、家にいる時間でも課題をする時間を設けなきゃいけないっていうことが結構その生活の中でハードだったりしたので、そこに一番力を入れました。7時に朝起きてアルバイト出勤のために9時に家を出て、10時からアルバイト始まって、で5時にアルバイトが終わってから文化に向かって6時から授業開始で、8時半まで授業があって、8時半まで授業が終わったら、家に帰って1時間ぐらい、9時半か10時ぐらいには家に着いて、そこからご飯とお風呂入って、でその後に体力が残ってれば課題をやります。体力は残ってる日の方が少ないです。設備が本当に整ってるっていうのが文化服装学院を選んだ決め手で、あとカリキュラムとかも鑑みて、結構いろんな専門学校を見たりしたんですけど、あと夜間学部があるっていうことで文化服装学院選びました。
縫うのも好きでパターンを引くのも好きなんですけど、実際縫う仕事に従事してて、縫う側の気持ちとしてパターンがあれちょっとこうした方がやりやすいんじゃないって思うところがあったりして、なのでその縫う人が縫いやすいパターンを引けるようなパターンナーさんになりたいなと思ってます。これをやりたいって思う信念があれば何でも乗り越えられると思うので頑張ってください。2部ファッション流通課原桃香です。ファッションビジネスや商品知識、色彩、接客応対スキルなどファッションに関する幅広い知識を学んでおります。そういった知識だけでなくてプレゼンテーションやディスカッションなども行うことが多いため、コミュニケーション能力を身につけることもできます。そうですね、単純にその授業の時間が、一部の学科は昼間に授業を行っているんですけど、2部は夜間部なので授業時間が夜になるっていうのと、時間的にも一部の学科よりも時間が短くて、その分集中的に効率よく授業を受けることができます。2部のファッション流通科に入る方は、私自身がもともと一部の方にいて再入学してこの学科に来たんですけど、そのように他の学科から再入学や転科される方がいたりとか、あと一度社会人経験を経てからこちらの2部流通科に入学される方など、結構幅広い年齢の方がいらっしゃって、もちろん高校卒業からそのまま上がってくる方も多くいらっしゃいます。販売職に就く方が多いと思います。私自身が販売職兼プレスアシスタントとして勤務する予定です。ファッションビジネスと接客応対スキル、あと商品概論、商品知識を学ぶ授業だったりとか、演習としてお洋服を作る授業もあります。学科の雰囲気はまず一部と比べてクラスの人数が少ないので、やはりクラスメートとか先生方との距離感が近くコミュニケーションが取りやすいっていうのと、先ほども言ったんですけど、いろんな年齢の方がいたりとか、いろいろな経験をされてこの学校に入られた方がいらっしゃるので、やはりそういうプレゼンテーションとかディスカッションの場でさまざまな方の意見とか考えを聞けるっていうのは、この学科ならではいい点だと思います。一番の特徴はやはり授業の時間が夜間で時間的にも短いので、その分効率よく集中的に勉強ができるっていうのと、昼間の時間は自由なので、そこで授業以外の勉強だったりとかアルバイトや趣味を充実させやすいというのが一番の特徴や強みだと思います。もともと最初は一部流通科の方に入学したんですけど、やはり上京してきて一人暮らしとか新しい環境とか新しい人っていうのになかなか慣れなくて、そこで思うように自分の力を発揮できない場面とかがありまして、ここで少し精神的に辛くなってしまったりとか、身体的にもちょっと体調を崩してしまったりっていうことがあって、一度学校を休学したんですけど、その時に退学することも考えたんですけど、2部流通科っていう学科があることを知って、夜間の学科なら一部にいた時よりも自分の時間とか心とかに余裕を持って学校生活を送れるかなと思って、2部流通科の方に再入学することを決めました。私が一番好きな授業はファッションコーディネートです。ファッションコーディネートの授業ではコーディネートイメージやアクセサリーやカラーなどの基礎知識を学ぶことができて、それを学ぶことによってコーディネートの良さを伝えるときに単純に自分の好みとかだけでなく、そういう根拠や理由をつけてコーディネートの良さを説明できるようになりました。最後の授業では作品撮りも行ったのですが、ここで学んだ知識を生かして自分の表現したい世界観を作り出すことができました。私が学生生活で力を入れたことは授業と課題です。授業に休まないとか遅刻しないっていうのは当たり前なのかもしれないけど、自分の中では絶対そこは頑張ろうっていうのはずっと決めていました。課題では提出期限を守るとか、最低限のことをこなすってだけじゃなくて、何かプラスアルファで工夫できるところが
あればちょっと付け足してみたりとか、課題の枚数を自分で増やしてみたりとかして、なるべくその課題そのもののクオリティを上げることをずっと頑張ってました。本当に人によってすごく差が出るとは思うんですけど、特に夜間部ですと多くの人は多分夜に学校がある時は、朝とかお昼ぐらいからアルバイトを始めて夕方の5時ぐらいまで働いて、そこから学校まで1時間ぐらいの移動で18時から20時半ぐらいまで授業を行って9時ぐらいに帰宅して、そこからご飯食べたりとか自分の自由な時間だったり課題とかを行って、私はだいたい24時とか25時ぐらいに寝るようにしてます。私にとって文化服装学院がすごく夢とか憧れが詰まった学校でして、やはり服飾の学校って言ったら文化服装っていうのがすごく抽象的ではあるんですけど、憧れておりました。実際文化に来て、そういう学生さんたちのファッションショーとか作品とかを見て、本当にファッションが好きで熱意のある方が集まっている学校なんだなって思って、自分がそこで具体的に何をしたいとか何になりたいっていうのはその時ははっきりしてなかったんですけど、でもこの環境に自分の身を置きたいっていう気持ちがすごく強くて、文化服装学院に入学しました。私が将来やりたいと思っていることは、企画のお仕事をしたいなと考えているのと、あと文章を書くのが好きなので文章を書くお仕事もしたいなと考えております。私は一部流通科の方から二部流通科の方に再入学して、その時は本当にこれでいいのかとか、やっぱ一部にいた方が良かったんじゃないかとか、文化を続けられるかってすごく不安な気持ちもあったんですけど、今振り返ってみるとすごく再スタートを切れた学科で、この学科の存在とかにもすごく感謝していますし、今のクラスメートや先生方にもとても感謝していて、環境にはものすごく恵まれたなっていうふうに感じております。多分2部流通科は、その夜間部ということでいろんな方が通いやすい学科ではあると思うんですけど、その分やっぱだらけてしまう人とかももちろんいるし、自由な時間を上手に使っている方とかもいると思いますし、本当にその学科の良さを生かしきれるかは自分次第だなっていうふうに感じております。1部と比べて2部はやっぱ時間が短い分ちゃんと勉強できるのかみたいなことを思う人もいますかね。一部の1年間分を2年間で勉強するっていうようなカリキュラムにはなると思うので、時間数的にはやっぱり少し短いっていうのもあるんですけど、その分すごく要点をまとめてというか、一回一回の授業がものすごく濃くて、毎授業で多くのことを取り入れられたなっていうのが実感しやすいっていうのはすごくいい点だと思いますし、昼間販売とかアパレルのアルバイトをやってる方はその授業内容をそのままバイトで次の日生かすことができるとかっていうのも2部流通科の強みだと思います。